皆さんこんにちは。こんにちは。本日はですね、W 大阪に泊まっております。はい、道場 W 大阪の、はい、そうですね。まあ旅行ということで、旅行の時にどういう風にスキンケアしているのか、まあ普段のスキンケアねんけど、持ってくるものっていうのが日常使いしてるスキンケアやからこそ紹介していきたいと思います。まあ二人とも使ってるのが違ったりとかするけど、あの女の子とメンズのスキンケアということで、シャワー浴びました。さっきそう、シャワー浴びたからスキンケアしていこう。いきましょうか。顔も笑ったからな。突然洗うでしょうか。そう、突然洗うでしょってな、シャワー浴びたから。それな、スキンケアやっていきましょう。まあ今からやっていくのはこんな感じなんですけど、まあウナが多いな。やっぱ俺はいつもこれをやってんねんけど、変えたりとかしてるな。そう、毎日使ったやつあって、そう、こういう日には変えたりとかってな。うん、まあ一つ一つやっていきましょう。ウナさん、まず何するんですか。まずですね、最近めちゃめちゃ使ってるのはこれ、タカミ。聞いたことあるかも。うん、タカミ有名やからな。めっちゃめっちゃ毛穴が綺麗になる。それでこれを先に塗る。これめっちゃ使いやすいの。これ今1000円で試しも買えるから。レビューとかもめちゃめちゃいいもんな。そうなの、そうなの。気持ちいい、気持ちいい。あー、ちょっと出してこう混ぜて、こう塗ったらいいらしいね。うん、塗ったことある？塗ってみる？タカミあるで、多分使ったこと。あ、普段使ってる初回だからダメだね、塗ったら普段。そうそうそう。これはめちゃめちゃいいね。ちっちゃいから旅行来るときも絶対持ってくる。で、次はですね、はい、これをさっき美容、日本語なんなの？化粧水？化粧水、スキン、トナを塗ります。トナね。ウナが10年ぐらい使ってるヘラというブランドで、ヘラは化粧品がめちゃめちゃ種類がたくさんあるけど、このラインはやっぱりウナの年30近い人はなんかリフティングの効果があるし、なんか弾力があるケアができる化粧品がいいから、やっぱり、はいはいはい、そうそう、ちょっと菌が入ってる。これすごいよな。ね、これ旅行用だからちっちゃいの。どんな、めっちゃ使ってあるからめっちゃいいの。肌がめっちゃ明るくなるし、乾燥肌にめっちゃめっちゃいいの。ウナのお母さん、ママもめっちゃ使ってるこのラインは。そう、めっちゃおすすめ。韓国行ったら買ってみてね。ヘラって韓国の化粧品ブランドなの。それでみんな、中国人も韓国行ったらめっちゃ買って買える化粧品ブランドらしい。そうなんや。日本の SK2 みたいな。ああ、そんな感じ。でも値段もいいのに、めっちゃめっちゃ肌が綺麗になる。ウナって言ったらヘラって感じがするわ。そう、ずっと使ってるもんな。ね、最初会った時から使ってる。上海でね、で、うん、なんか何かを知らないのに塗ってた。そうそうそう、全然分からずに、その時全然スキンケアしてなかったから。そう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 。ちょっと出してよな。はで、こう取ってこう塗るのよな。めっちゃいい匂いよな、しかもね。え、めっちゃいい匂い。パフューム入ってるみたいな。で、顔がでかいから足りなかった。ちょっともっと出して。顔がでかいからで、ね、そんな顔なんやろ人間。乾燥してる冬には特にクリームとジェルライン塗ったらめちゃめちゃ保湿されて、このなかったら不安になるの。これが圧倒的保湿が大事なやっぱ。そうなの、そうなの。化粧品が大好きだから使ってるのがたくさんあるけど、これめちゃめちゃいいの。長い時間使ってるね。そして私はですね、まあ化粧水から始めんねんけど、これ独特な見せ方。これはですね、ノーブルラットトナーっていうやつで、パパレシピのやつか。これなんか、なんやろな。なんか、なんやろな。初回か、お前それ。説明が難しいけど、何かっていうと、これ 85.9% って書いてんねんけど、普通なんか、水みたいなやつが使われてんねんや。あ、ぶどうを発酵して作ったんだ。そう、だから普通、化粧水のパーセンテージ占めてる水やねんけど、うん、これはそのぶどうを発酵させて作ったやつが、主な成分で作られてんねん。うん、だからこれめちゃくちゃいい。保湿にもいいし、うん、よかった。ウナも何回塗ったことある？そうやろ、使ってたやろ。ビビビビビビこれウナのやつ。これウナの目玉。目玉、宇宙人みたいな。そう、これはね、マジでツルツルなる。ツルツル。うん、しかもやっぱりツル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 。その成分がさ、ブドウのやつやからさ、こう塗った後すぐ乾く感じじゃなくてもちっとするね。ああ、だから好きこれ。へえ、今ウナももちになってる。めっちゃいい。
保湿。どっちも乾燥肌やからな。なんか軽いし、なんか持って旅行行くときめっちゃ良さそう。あ、めっちゃいい、めっちゃいい。何ミリこれ？200ミリ。普段はこれ旅行用のサイズなの。普段でかいの持ってんな。そうそうそう、これでかいバージョン使ってる。で、次はお姉さんは？次は、えのーじゃない、えのー新しい日本語作りました。えのー最近使ってる証拠がある。じゃあやっぱりよう使ってるな最近それ。これそう、コラーゲンミストパック、ダーマリフードマスク C。 これあれやな、フェイスマスク韓国でもう何億って言ってるぐらい。そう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 、やつ、そうなのがあって、でそれがもうめちゃくちゃ売り切れになるから。そうなので日本も同じようなやつを作ったっていう。あーそうなんだ、うん、そうなんだ。そういうやつ、確か韓国人めっちゃこれ使ってるイメージある。そうそうそう、これ見てえっ、ー、ってなった。なんか塗る時面白いじゃん、楽しいじゃん。ああそう、どんなのかってことすごい、ね、ちょっと難しいけどね、すごいね。ゆうに手伝ってもらいます。これを貼ります。うん、貼るの。こうなんか綺麗に貼ってくれる。あったあった、こんな感じになって。そうなのそうなの、うん、こうなって、これがコラーゲンなの。そう、でこのミストを、ミストダマヒルリフトリミスト、これもなんか成分いいやつって、なんていうか忘れた。コラーゲン、コラーゲン、こっちがコラーゲンで、これなんか成分いいやつ、なんか忘れた。それで、これでやったら見てなくなるっていう。これコラーゲンが浸透するってやつやな。そうそうそう、めっちゃもちもちなの。いいよなこれ、保湿やばいこれ。わあ、ビタミン C ね、めっちゃ。これも多分お試しあったよな。まあ今回紹介してるやつ全部あの概要欄に URL 貼ってるんで、ぜひ URL 見てみてください。見てください、これめっちゃいい。あーかわいい、もっちりしてる。お見て、おーおーおー、なんかビヤーってこう、そうもっちりする感じ。かわいい、楽しいコラーゲンかな。そうそうそう、これをこことおでことここと、あの首まであるの。これすごいいい、めちゃめちゃおすすめやね。コラーゲンやからシワとかにな、めちゃくちゃいい。そうそうそう、他のところやると間、リュウはリュウの説明しなさい。はい、で私はですね、最近めちゃくちゃハマってるこれ、まあ、これもウナのやつやねんけど、ウナが韓国から持って帰ってきたデイリーパック、メイビナっていうデイリーパックで、これを朝と夜毎日デイリーパックしてる。マジでこれやり始めてからめちゃくちゃ肌の乾燥具合が変わった。バリ保湿されてるし、めっちゃ綺麗になった。あのメンズもね、デイリーパックやった方がいいですよマジで。そうだ、もうマジでやった方がいい。それはウナのやんけお前。そうそうそう、ウナも使ってる。ウナが韓国から人気だから3パック買ってきたのに、この人が全部使ってる。使ってみて、お、めちゃくちゃいいやんこれってなって。可愛いし、ケースが、うん、ケーキみたい。このデイリーパックはマジで欠かさずやってる。次はですねウナはこれを塗ります。さっきのヘラのトナーを塗ったら、次のローション、エマージェンを塗ります。乳液やな。そう、ちょっと出してこうってなって、を分けて塗る。目周りもしっかりしないと、あのシワ、シミ、シワ、シワ、リンクが出てしまうから、ここも目周りもちゃんと塗っていきましょう塗っていきましょう。塗りすぎたら良くないからね、何でも化粧品は。そうやな、適当の量を取って塗った方がいいよ。適当な量ね。そうです。次はこれです、セラム。ラインやねんなそれ。そう、このセットラインなの。これがめちゃめちゃ肌綺麗になるから、一番この3つの中では高いパリーラインなのこれは。あの成分がもっと濃い。なるほどね、シワ、油、予防、やばい。結構ハリが出るやつが多いよな。ハリが何なの？ハリってなんか、ハリ、ニードル。ニードルじゃない、その刺すハリじゃない。なんて言えばいいかな、ハリって。スルン、あポンみたいな、こう。そうそうそう。シワなくて、そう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 。スラッとしてる感じ。そうなの、そうなの。乾燥してるから、そういう化粧品が好きかもね。最初にこれでさ、高見で毛穴をきれいにするというかさ、角質ケアするやん。で、そっからコラーゲン系とかさ、そうだね、で保湿がよくあるやつ、で、シワ管理とかさ、うん、そういう感じやんな。そうなの、そうなの。まあ、俺はシワっていうか、保湿とか、まあ、レチノールを使ってる俺は。レチノール、あん
前も紹介したけどな、これ前紹介したわ。使ってるやつあんま変わってないよ。ここでデイリーバッグを入れたぐらい。ここで紹介したことある？前スキンケア紹介したやつで。あー、そうなんだ。うん、それをずっと使ってマジで綺麗になった。それまあ後で紹介するけど。紹介しないの？あー、マスクしてるんだ。そう、ふなさんやってください。最後、デラボンっていう韓国コラーゲンクリームなんです。これが日本で今入ってきて。デラボン、そう、めちゃめちゃ使ってみたらうなの肌にぴったりだったの。めちゃめちゃ可愛い。これケースも日本語も説明書いてるけど読めないんですね。読めないんですねデラボンマリンクリーム。そうそうそう、韓国持っていて最近使ってたの。韓国でめっちゃ良かった。コラーゲンだから。あー、これ保湿にめっちゃ良さそうやな。ね、私ナイアシアミノとかも入ってるし。そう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 、めっちゃいいの。こうケース開けて、ケース開けたらビッシークリーム、コラーゲンクリームだから anyway 好き。ビタミン C は何の C なの？あ、コラーゲンの C や。ね、コラーゲン C。マリンコラーゲンクリーム。だコラーゲン系やっぱ多いな。な、そうだね、コラーゲン大好き。コラーゲン飲んでるし毎日。だからこんなツルンとした張りがあるような。そうだね。なんか肌って、お肌は乾燥してる間、年が20代10代でも続いてるの、老化が。はいはいはい。だから乾燥してるなら肌が、うん、もっと早いらしい、老化の速度が。ああ、そういうことね。そう、それでちょっとプルンってやっ状態でならんかったら、針ね。そう、顔がもっと老化して年より老けて、あったらあったら老けてるように見えちゃうじゃん。なるほどね。そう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 、だからうなは管理頑張ってるね。龍より5歳も上なんからやるしかないよ。25歳で30歳。言わないで言わない、誰も聞いてないよ。大事大事。何歳の子の肌なんやろって。だから二十歳とかってさ、普通にめちゃくちゃ肌綺麗やん、うん、そんなに気をつけてなくても。そうだね。でも30歳とかなってくるとやっぱり気をつけてる肌と気をつけてない肌ってめっちゃ違うやん。うん、確かに。ウナ、マジで毛穴ない。毛穴はないね。俺マイクロスコープでウナの確認したけどマジで毛穴ない。やっぱ管理ってすげえなと思ったもん。でもウナはなんか毛穴がない方だから、逆にニキビが出ちゃったらびっくりしてなんか触ってしまうの、自分が。そう、一番赤いやつ。そう、知ってるのに出したくなる、なるから仕方ないね、それ。それでそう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 、なんか新しい化粧品使ってみて、それがちょっと成分が合わなかったの。はいはいはい。その成分が、うん、それでなんか出たかけど、触ってなかったらでかくならないのに、触って出して血出たから。いっちゃあかんやんそれ。マットになって最近。いっちゃあかんやんそれ仕方ないね。毛穴えぐい、マジで。ウナはだからスピンなのに、なんか外出て化粧したのに、なんで肌化粧してないっていうのを嘘つくのって言われたこともある。ああ、そういうこと。化粧してるのに。そう、肌の化粧なんで化粧してないって言うねんって。そう、嘘つくから悪いじゃんって言われた。マジで。確かに確かに。しかも顔濃いからさ、今もスピンやけど化粧してるみたいもんな。そうそうマッチェックやってるから、たぶんティントかな。そうそうそう、タトゥーティント、うん、入っちゃうね、うん、色が。どんだけ洗っても取れへんじゃん。だからちょっと濃いまんまにおるのに、なんかそう言われて、あーってすっぴんですけどって。うん、半すっぴんみたいな感じだけど、別に肌の化粧とかしてないのにな。肌化粧してるって言われることあるな。やっぱりそうだね、年を取ろうと化粧って、うん、なるべくやらなくていい日はやりたくないね、やっぱり、うん、肌も休憩の時間がいるから。はいはいはい、うん、そこまでも管理の続きでも、化粧してなくてもその夜は絶対顔洗わないといけないの。うん、そうそう、1日2回は洗った方が絶対いいし。なんかそういう人いるじゃん、顔何も塗ってないから今日洗ってなくていい。まあゴミとかついてるからな、洗った方がいい。顔にゴミがばかりあるの。そう、皮脂出たりとか。まあ朝とかはコットンに化粧水つけて拭き取るだけでもいいけど。そうそうそう、なんか人によってはめちゃくちゃ乾燥とか、逆に朝起きて洗いすぎてもっと水分失われるっていう人もおるから、そういう人とかはコットンに化粧水つけて拭くとか、パッドでポンポンしながらちょっと綺麗にするみたいなのがめちゃめちゃいいと思う。自分に合う化粧品を見つけるまでに、まあ頑張るしかないね。そう、それが一番大事。自分に合う合わんがあるから、まずはこれいいなって思ったら試してみてどんなんなんやろうって見ながら、こういうのが自分に合うんやって見つけていきながら、自分に合うやつを見つけて継続していくことが一番大事やな。そうだね。
綺麗になるためには、うん、それでめっちゃ肌綺麗だったの見つけてってこれ自分合うやってって継続してもうこれとかは特に自分にめっちゃ合うからこのデイリーパック、うんうんうん、でやり続けたらマジで肌綺麗になった確かになんかニキビが出た週だったら、うん、まあビタミン C をクリームをよく塗ったりとか薄くなっていくから後があとな、うん、あとはメラニンやから、うん、メラニン生成されるからそれはビタミン C とかやっていかないからなそ ね、そういう風に変えていく一つだけずっと使うよりも肌の状態によってなそう特になんかセットで絶対買うそういう考えは捨てた方がいい混ぜても機能が全然違うからいいやつ合わせて使うのもめちゃめちゃいいからおすすめ自分そういうのを勉強したくないし興味ないからめんどくさいしってなったら、まあ、セット買ったらいい一回それやってみてそれが自分に合うかっていうのをしっかり肌観察して判断するってことが大事やな それプラス量も塗る量によってめっちゃニキビ出るのトゥマッチ保湿されたら、まあ、季節に合わせてシーズンあの夏にはいろんな要素毛穴やばいから汚れ見えるのが洗顔もめっちゃ大事やしなそうなってくるとじゃあ剥がしますオナは説明終わったから寝に行くねバイバイ待ってや説明見てやって思ってもそんなにあの後説明することはないんですけど、うん、私はですね、うん、ドクターオラクルのレチノールまあレチノールっていうかなんかあの名前何やったっけなレチノなんちゃらかんちゃらみたいな新しいレチノールの成分韓国で出た美容皮膚科が作ってるからもう最先端めちゃめちゃ韓国の美容皮膚科でレチノールって A 反応って言ってビタミン A に反応して皮むけたりとか、うん、そういうのあんねんけど、うん、合わへん人とかな結構なる人多いねレチノールはやけどこれはそれがマジで抑えられるっていうその A 反応がめちゃくちゃ出にくい低刺激ですっていうレチノールこれリュウにめっちゃ合うじゃんこれめちゃくちゃ合う肌めっちゃ綺麗だったこれ赤綺麗になったこれでそのレチノールの成分だって紫外線にめちゃくちゃ弱いから朝は塗らへんだから夜だけやなこれはこれレチノールのアンプルこれファヘで1位取ってたからなアンプルランキングうんファヘファヘ知ってる男なのにファヘっていうあの韓国の口コミサイトまあ日本でいうアットコスメみたいなそれで口コミとかめちゃめちゃ見れんねんけどそれあの高校生の時からずっと見てたのあそうなのそうそれで化粧品何がおすすめか見やすいから、うん、ああまあ日本人もなアットコスメ見たりとか口コミ見たりするからそれの韓国韓国のでかいもんなんでも韓国最大級それのアンプルで1位取ったすごいね、うん、めちゃくちゃすごいこれもこれはシカペーストこれはラロッシュポゼやな韓国行った時にオリーブ園行ったやん、うん、でオリーブ園行ってめっちゃ乾燥肌なんですけどって言ってああ覚えてるそうで一緒に寄ったじゃんめちゃくちゃ詳しい店員さんが勧めてくれたやつやんけどバリ保湿されるめっちゃいいこれめっちゃいいシカなんだシカこれなんかね、匂ってみおぉやばいやろ海の海藻みたいな匂いするやろそうすげえこれがめっちゃいいというところでまあ俺は終わりなわ最後のコテリップをケアをしますリップケアねそうこれはリニージのあの日本でなんていうのこれラニージっていうかラニージそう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 まあ言い方が国によってちょっと違うけどリップスリッピングマスクなのこれ塗ってから塗ったら次の日角質バカ保湿されるそう角質なくなってるツルツルな唇になるなそう俺も塗ってもらってるこれそう塗ってあげれへん塗って見て使ってるよくこれシンガポール行って買ってきたなんか売り切れで1個しかないからマジでそうこういうスティックが入っててこう取ってかわいいねめっちゃいい匂いね保湿がエグいなそれマジでそうでしかも続くよねなんか普通リップクリームとかってさ、うん、塗ってなんかちょっとしたらもうないやみたいなそうだねなるけどこれずっと続いてる朝になってもブルンみたいなね売り切れの理由があったねうん塗る塗るちょっとだけ塗ようか俺唇の乾燥エグいからなんでそんな乾燥してる今この季節になったらいつも唇エグい口がでかくなってるあーリップが大きくなったかここまでくせ赤くなってそう乾燥でどこまでリップかわからん周りまで赤くってうん、うん、いいじゃんプルプルうん、オナのリップもプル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 という感じで2人のスキンケアでございました毎日のスキンケアやなそうだねまた違うアイテムも持ってきて紹介したいと思ってますいっぱいあるからなねいい商品が多すぎるの お互い個人のインスタとか TikTok ではなショート動画とかでそう紹介よくしてめちゃくちゃ紹介してるけどだからファローしてね俺
俺も完全に美容にめちゃくちゃ目覚めて、大好きになってめちゃくちゃ調べるのになって。それってウナの影響ある？あるあるある。だってウナと出会ってからスキンケア興味持ち始めて。そうだね、韓国に興味持ち始めて、1個そう1個興味持ったらめっちゃ調べるから、試してみてこれはなんやって成分とか勉強して、肌に一番大事なことって何やろうって勉強して。リュウはウナと一緒に住み始めてから肌めっちゃ綺麗だった。めっちゃ綺麗だった。なんか常識がなくてもウナの化粧使ってたじゃん、肌めっちゃ綺麗だった。あ、なってたな。どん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 と。なってたわ。なのにもっと自分に合う成分、そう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 、そうめっちゃ見つけてから自分に合うやつ見つけてからマジで肌綺麗だったもっと。なんでも頑張るべきです。毎日スキンケアみんな頑張りましょう。という感じで今回の動画はここまでで。そうです。全部今回紹介したやつは概要欄に載っけてるんで。すげえ忙しいね。これから貼るんやけどな。まあ今はもう貼ってると思う。見てる人たちは見れると思うんで、概要欄みんなリンク見て化粧品の情報を詳しく説明に日本語で書いてると思うから、私が全部貼ります。はい、そういうことで、はい、みんなおやすみー。おやすみー。バイバーイ。以上、ナイトスキンケアでした。バイバーイ。